はい、ゴトチャンネルです。はい、ゴトチャンネルです。皆様よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、これからもっともっと災害が厳しくなるような予言されてますけども、はい、どこで何が起きるか分からないんですけども、ただね、私たちはあの世とこの世と行ったり来たりしてると、いう存在です。ね、この世は多分ですね、あの世に帰ったら夢みたいな感じですね。あ、なるほど。そんなこともあったかなっていう感じ。もう忘れてしまうようなことなんでしょうね。だんだん忘れていきますね。多分ね。ただね、心の中にしっかり残ったのは残るんですよ。で、ここで残っちゃいけないのがね、執着なんですね。執着。そうそう。はい。はい。執着残ると、その執着がなんとこれが重りになるんですよ。重しに。重りになる。そう。そうするとね、天国に上がっていくって意味じゃないですか。上がれないんです。重たくて上がれないんですね。沈んでいくんですね。沈んだ先は地獄。そう、地獄なんですよ。だからね、その執着っていうのをね、取っていきましょう。ですからこの地上に何が何でもね、行きたいとかね、そういったそう思ってもう大騒動するよりも、それよりももう執着を外して天に任せると、神仏にお任せすると、自分はね、地上におる時間はしっかりと自分でできることをやっていくというね、ことを思ってやっていただければいいかと思います。なるほど。で、生き残って大変なところを生き残っていく人と、さっさとね天国に帰って、次にね世の中が良くなかった頃にそろそろ降りようかなって言ってね降りてくるっていう方法もあるんですよね。そうなんですね。だからどっちがいいか分かりませんよね。はい、ただ問題なのは、このまま行ったら地獄に行くっていう人はね、うわ今死んだら危ないって思っちゃいますよね。思うでしょうね。いや今死にたくないってね、執着すられるかもしれないね。で、執着すればするほどまた深くなっていくっていう。重たくなるんだ。こんな漫才みたいなことがね本当に起きるんですよ。これね本当に知らないとそういうことなんですね。ですからもしね自分が地獄に落ちるんじゃないかなと思ったら、悪いことしたところに対しては神仏に対してごめんなさいと、もし誰かおられたらその方に対して心でもいいですからね、ごめんなさいという形をね、お話していただければと思いますね。それともう一つですね、神仏を信じるという、信じなかったと、あの世があることを信じると、神仏を信じるということなんですね。これなんかね難しいかなと思うんですけど、信じるっていう言葉は日頃言っていても、心底信じてないっていうね、のが亡くなった後から分かっちゃう、そうですね、みたいなとこありますね。自分が毎日生きている時に神様がいつも見てくれてんだと、全部自分のことを見てくれてると思って生きれるかどうかよね。そうですね。いつもね神様がね見てるんだと思ったら悪いことできないよね。もし悪いことしたらごめんなさいって言えるよね、素直に。それがね最低限のレベルかなっていう気がしますね。なるほどね。どうですか今の話聞いて。エレナさん大丈夫ですか？もうなんかね忘れてんじゃないかなと思いますね。悪いことしたのがでしょ。そうあの世へ行ったらね忘れてね。いやこの世で悪いことしたの忘れてんじゃないですか。大丈夫ですか？悪いこと何しましたっけ？いやわかりませんね。お互い様ですね。いや手を当てて考えてよく考えてくださいね。いや本当ねこのね仏法真理を学ぶときに、ありましたもういっぱいありました。本当はもっといっぱいあるんですよね。で反省してね変えようと思うけどね、そこだけはちょっと待ってそこだけは待ってっていうところがありましてね。そうなんですね。もっと優しいところからやりましょうっていうところがありまして、じゃあ優しいところやってると、このそこだけは待ってって言ったところが違う形になってね、落とし穴みたいに入るのでドンとこうなんか問題が来るんですね。どうしてもそこへどうしてもこれ解かなきゃいけなくなってるんですね。だから仕方ないからもうねこう来て、なんだこれかと思って後回ししたのがいけなかったなと思って反省して、
でまた自分変えますよね、自分の心を。それをね2、3回痛い思いするんですよ。2、3回さすがにね。2、3回いけますか？いけますいけます。もっといけるかもしれませんけどね。そうするとねさすがにねこれはもう後回しするより先した方が楽だと思いますよね。だって分かってるわけですから。そうですね。分かってて後伸ばするわけですからね。なるほどですね。でもね、ここにねこう見てみるとやっぱりいっぱいまだありますね。まだまだね、多分ね、死ぬまであると思います。多分そうですか。死んでからもあるかもしれませんね。死んでからもあるんですか。それと自己否や。どっかで終わりたいですよね、それ。多分ね、この地上に来て地球に来てね3億年ぐらいっていう話になってますけども、多分もっともっとすぐでしょうね。でしょうね。はい。でこれがね私たちが神や仏と言われる存在になるまで、多分ね神や仏という存在になったとしても、今度は多くの人たちを導かなくちゃいけませんので、このやり方でよかったのか、あのやり方でよかったのかっていうことをねやっぱこう反省しながらやられると思うんですね。そういう仕事をしないといけないんですね。じゃあもっともっとね魂が大きくなって例えば地球の意識になったとするじゃないですか。みんなを育んでいろんな星からいろんな人ね入れて育んで、さあ自由にね住んでいいよって言ってね、自分のことばっかし考える人がいっぱい増えたら地球の周りにもうなんかがん細胞が増えてみたいになりますよね。そうでしょうね。ブルブルってしたくなりますよね。それが自信なんでしょうね。なるほど。じゃあもう地震大国日本っていうことは日本にはそういう人がいっぱいいるってことですか？いたんでしょうね。なるほどね。でねもう違う考え方でね汚くねもう住んでる人が私いますよね。そうするとねちょっと洗い流そうかなということで雨をドーッと降らしてねぐわっと流しますよね。ありますね最近ねそういう国ね。はいはい。洗い流されている国ですね。ありますよね。はい。あります。そんなね形でこの地球の意識っていうのは動いてるんですよ。はい。自分が地球の意識になったらどうします？もうなんかちぎって捨てたくなりません？もうブルブルって前進したいですね。全部このかさぶたを落として。そういうねもう本当にかさぶたをドッと落とす時はどういうこと知ってます？どんなことか。もう大変なことになってると思うんですけど。その大変なことどういうことだと思います？もう大地震、大洪水、もう地球の中はもうすべてぐっちゃぐちゃになって、しかもポールシフトまで起きるような大変化が起きているでしょうね。で大陸はねズボッ落としますよね。水の中に新しいのが出てくるというそういうね感じになるでしょうね。でまた天国から降りてきてまた勉強してもらうまた一からというね。だから今この第7文明かな、なんかそれがもういっぺん全部終わって次の第8文明ができてくるという時代に入るでしょうね。そうですね。でその今度の文明がどちらかというと冷戦の時代、この世とあの世と、本当は両方もともとあるわけですから、それを分かって、生活できるような、で天国の方たちとも会話できるような、または宇宙から来る方たちともお話ができるような、そういう時代が来ると思います。でこれは、なぜかというと宇宙はそれがスタンダードなんです。宇宙はそれがスタンダードで、地球はすごくね遅れてるところなんですね。遅れてるっていうかね、昔地球でもそういう時あったんですよ。何度もあったんですね。何億年の中に。で、もう一遍文明がこう途絶えて、また一からやり直していくことになってくると、途中の経過が今だというね。でこれからいよいよ宇宙時代に来ますんで、もちろん宇宙人もいっぱい降りてきます。そうですね。エジプトのほらピラミッドの中にもUFO とかね、宇宙人みたいなのがいましたよね。それはその時はそういう形で来てた。そうですね。壁画にね、いろいろ残ってますからね。ピラミッドの石はね、反重力でこう上げてで積んでいったというのが、宇宙的には
定説になってますね。なるほど。うん、そんな感じですね。ですね。ね、だから地獄の世界っていうのね、暗い世界に行く人、それからちょっとねこの三次元にいる人、で天国にいる方で、天国も善隣会っていう非常にこの善人の方、田舎のねおじちゃんおばちゃんたちがね、トマトできたから持っていけやっていうようなね人たち、今の大阪弁が入ってた少し。いけいけ。あれ関西ですか？いやいや関西じゃないです。ね、そういう方がいたりしますね。で、もう一つ上になってね、6次元になってくると、勉強して、神や仏の教えを学び始めた方たちですね。そんな形になりますね。ですから皆さんの心がね、その仏の教えを学び始めたら、あなたはもう6次元に入ってますよという形ですね。それから学んだ後に人のために役立ちたいというような心をお持ちの方はね、これを菩薩会って言うんですね。菩薩会ですね。自分のことじゃなくて人のことのためにやるっていう、利他ですの世界ですね。そういう心ね、全部皆さんあると思うんですよ。あるってことはもともと菩薩におられたってことですね。なるほどなるほど。ところが地上に降りてきたので、泥だらけになってね、もう3次元ですからね、3次元に入って忘れちゃってね、危ないとこ地獄に足を片っ突っ込んでると、もうあと一歩で、あと一歩で危ないっていうところに来てると思うんですね。そうですか。その菩薩の世界で、次は何かっていうと人類の進化ですね。これに役立つような方たち、8次元ですか？8次元ですね。でこれ如来と言いますけども、如来界のごとくですね。何々のごとく、仏のごとく、仏のごとく、神のごとくですね。神のごとく、はい、そういう方を言われますね。を如来と、如来ですね。はい。でそこまでは私たち、天使的には大天使って言われる方ですね。あ、そうですね。さっきの菩薩のところが、菩薩のところが天使ですね。で勉強している6次元の方たちは、これは天使の予備軍っていう形になってますね。はい。だからまだ学生ですね。で人のために動き始めた方たちが、これが一人前の人間だという感じで思っていただければと思いますね。ですから自分の心をどこにチャンネルを合わせるかですね。本当はみんなその全部8次元まで一応持ってるわけですよね。持ってるんですよ。ね、自分の中にある、心の中に全部あるんです。はい。そしてその奥には神仏とつながる場所もあるんです。ありますね。あるんですよ。はい。この霊的な次元構造はそのまま心の中の構造なんですね。心の中の構造、霊的構造っていうのがその仏の教えておられる次元構造、なんとか会、菩薩会なんとか会というようなね、そういう世界になりますね。なるほど。だから少しでもね、瞬間如来ってありますよね。あ、瞬間如来。人類がどうかね発展しますようにって、この一瞬如来だよね。はい、その瞬間ですね。如来です。瞬間如来になりますね。はい。だからなんとかそのためになんとか私がなんかでお手伝いできないかなって思った瞬間、瞬間に菩薩ですね。ね、瞬間菩薩。その呪いってやろうってこれ瞬間に地獄ですね。瞬間地獄。瞬間接着剤じゃないですけどね。落ちるのはね簡単にできます。簡単ですね。登るのは大変ですからね。だからそういったことを考えながら生きていただければいいかと思います。そういう形で頑張っていたらね、そこでね震災が来て死のうが生きようが大したことないんです。本当はね。で子どもたちもいろいろおるかもしれません。いろいろね執着あるかもしれませんけども、多分全部計画してきてると思います。はい。だからいろんなねことがあるかもしれませんけども、神仏を信じて、天国に行ったり地獄に行ったり、頑張っていただければと。天国に行ったり地獄に行ったり頑張るんですか？それも予定されてるかもしれませんね。行ったり来たりして、どうせあんた悪いことして落ちるんだからって勉強しておいでって、そして地獄に行ってもういたしませんって言ってまた降りてくる。それも学びですからね。学びですね、全部ね。以前そうですね、霊言した時にもう地獄みたいな人とか鬼みたいな人を私は天使って言いましたよね。はいはいはい。で結構ね、コメントで言われましたけども、違うんじゃないかいというね、ありました。でもね、役割です。人類の向上のための役割ということをやってるというふうに思ってください。ただね、地上ではいかに正義を推し進めていくか、これが私たちにね
課せられた課題ですね。はい。その中で人類のその大きな進歩があるというふうに考えていただければと思いますね。難しいところですよね、本当にね。それを理解するというのはね。そうですね。だけどやっぱりそういう役割をする人たちがいて、そして天使的な活動をする人の活躍の場が与えられる。そしてそうやってこう動いていくというかですね、地球全体、宇宙全体がこうね、両方のエネルギーでもって動いて、永遠に動き続ける。そうです。という仕組みなんでしょうね。そうです。マイナスの力がないから動かないんですね。また発展もしないんですね。マイナスの力があるから発展できるということですね。本来ね、悪なしという考え方もありますけども、それはこの3次元じゃなくて違う次元になっていきますね。この3次元ではそうではないんですよという、そういうことですね。ところをね考えていただければと思いますね。さあ皆さん、しっかりとね菩薩の世界に行ってね、今がチャンスです。そして学ぶのも今がチャンスです。その分きついこともあるかもしれませんけども、心をぶらさずに頑張っていきたいと思っています。そうですね。それでね、それでは今日は終わりたいと思います。どうもありがとうございました。生まれる前から知っていた自分の人生計画。なぜいろいろな問題が起きてくるのか。知らずに生きるより知ってみると意外と簡単。自分の知られざる能力や魂の奥底に眠っている思いを見つけてみませんか？きっと人生が変わります。魂の光セッション。お申し込みは動画の説明欄よりどうぞ。